こんにちは。お肌産業会社の皆様お元気ですか？私はお元気です。これから先月のゲストに報告をします。私は定理だと申します。定と呼んでください。よろしくお願いします。毎日8時45分から9時まで掃除をします。毎日9時から12時まで根本の授業があって、13時から16時まで漢字の授業です。毎日友達と一緒に昼ご飯を食べます。授業が終わったら挨拶をします。はい、終わりました。うさぎに注意します。お疲れ様でした。また明日。さようなら。一日中、授業で勉強したことを夜に復習して宿題をします。皆様お体に気をつけお仕事を頑張ってくださいね。私は頑張ります。今月の報告は以上です。最後まで見てくれてありがとうございました。